第2話、逆転連鎖の街角。運命の車輪は回り続ける。俺たちが生きている限り。ラーメンの屋台？今なるほどくん惹かれなかった？大きな事件、小さな事件を巻き込んで、なんだって？運命の車輪が止まるとき。で、その人生も終わる。6月15日午前9時12分、なるほど法律事務所。ガリュウ先生が逮捕されてからそろそろ2ヶ月。ほう。初めての法廷で俺は尊敬する先生と職場をいきなり失った。正直なところ途方に暮れていたのは認めるけど。でもここだけは、ここにだけは来るつもりはなかったんだ。本当だぜ。すごい散らかってる。ここがあの伝説のなるほど法律事務所か。さすがに緊張するな。あ、面接の方ですね。こちらへどうぞ。え？あ、ようこそなるほどの事務所へ。歓迎します。はあ、なんだこの子は。いや、一回会ってるでしょ。結構もっと子供かと思ったけど、よく見ると大きいね。それじゃあ早速始めましょうか。始める？じゃあそうですね、とりあえずあなたの特技は？特技ですか？そう、あるでしょう、なんか一つぐらいは。あ、そのやっぱり弁護かな。弁護？はは、ちょっと珍しいですね。ひょっとしたらいけるかも。そうですか。じゃあ早速やってみましょうか。え？弁護ですよ。やってみてください。今すぐここで。はい、張り切ってどうぞ。いや無理だよこんなところで。いいですか、プロならば舞台を選んではいけません。はあ、私たちはお客様を笑わせる立場なのです。ちょっと事務所間違えたかも。そんなことでは笑われるだけですよ。俺は別に笑わせるつもりも笑われるつもりもないんだけど。何ですって？じゃああなたはここへ何しに来たんですか？何って、そのだから弁護。失礼ですが、ここがどこだかお分かりですか？ええ、なるほど法律事務所でしょ？なるほど。たまにいらっしゃるんです、そういう方が、未だに。君こそ何なのかな？俺はここの事務所の所長さんに会いに来たんだよ。どうやらあなたは2つほど誤解していらっしゃるようです。誤解？何言ってるんだよ。今朝所長のなるほどさんから電話をもらったばかりだぞ。扉の文字もう一度よくお読みになってください。だからちゃんと書いてあるじゃないか。ん？なるほど。芸能事務所？芸能事務所？はじめまして。所長？なるほど見抜き、大魔術師です。その瞬間やっと思い出した、2ヶ月前のあの事件を。さあお客様、1枚カードを選んでくださいな。てかこのさ、奇抜な格好の女の子を忘れるって2ヶ月前のこととはいえ忘れるってありえるかな。あ、この写真はちっちゃいのか。まだそうだ、この子は僕の娘だよ。
なるほど、見抜き。これどうぞ、うちの事務所のビラです。それであなたは？驚き宝助、弁護士です。え、15歳？ちょっと何かあるな。さすがに18歳の時の子供なわけないから、中学2年生ぐらい？中学2年生か3年生ぐらいか。はあ。お、なるほど。調べる。まずは調べる。セピア色の古そうな写真だ。シルクハットの姿の男が写ってる。その人はね、見抜きが一番尊敬するマジシャンなんです。こうやって飾ってあると死んでるみたいだな。驚きさん、失礼です。ピアノの上に奇妙な道具が並べられている。それ見抜きのマジック道具です。毎日ここで練習してるんですよ。プロは自分の武器をいつも手元に置いておくものですからね。でもこれじゃ弾けないよね、ピアノ。まあうちは誰も弾きませんから。お隣のホテルから苦情が来るし。場所はじゃあ変わってないんだね。事務所の場所は変わってないんだ。隣にホテルあったもんな、前から。ピアノが武器の人はどうしたんだよ。不思議な箱が圧倒的な存在感で立ちふさがっている。なんかもう棚になっちゃってるけど、これもマジック道具でしょ。これって体をちょん切ってずらす手品だよね。はい、ジグザグって言うんですよ。へえ。テレビで見たことあるよ。でもなんでこんなところに。見抜きが使うにはちょっとサイズが大きいですから、家具として使ってるんです。1段目が帽子で、2段目がシャツ、一番下にはズボンが入ってます。ちょっと洒落てますよね、インテリアとして。インパクトはあるけど、お客さんはビビるよな。彼女が被っているのと同じブルーのシルクハットだ。あ、それは鑑賞用です。被っちゃダメですよ。被らないよ。お客様に見てもらうために飾ってあるんです。シルクハットはやっぱり魔術師のトレードマークですからね。かぶってる人あんま見ないけどな。シルクハットからハート出すマジックとかはね、見たことあるけど。なんだか今にも倒れそうなテーブルだな。見たことありませんか？舞台用のマジックテーブルですよ。なるほど、このポットを消しちゃうわけだ。そう思うでしょう。ところが違うんですね。いつの間にかポットの中身が変わっちゃうんです。すご。紅茶からウーロン茶に一瞬にして。見た感じ分かりにくそうだね。法律事務所だったら名残だろう。法律関係の本が並んでいる。よく見ると法律とは関係ない本も混じっているみたいだ。明日使えるマジック講座、幸せになれる開運マジック50。参考にする本はもっと選んだ方がいいと思う。あ、チャーリー先輩に触っちゃダメです。え、先輩？この事務所では見抜きよりずっと先輩なんですよ。パパのお師匠さんがとても可愛がってたみたいで。ああ、なんかあったような気がする。パパが新米弁護士だった頃からここに住んでるんです。チャーリーくんね、今は見抜きが先輩のお世話をしてるんですよ。なんで？なんでパスタ？あ、フォークが浮いてる、なんて言ってみたりして。レストランによくあるロー細工だな、これは。
それね、見抜きのきっかけなんですよ。きっかけ？子供の頃レストランで見つけてびっくりしたんです。いつかあの時の驚きを見抜きのマジックで超えること、それが見抜きの夢なんです。荷物がある。これあれだよね、昔流行ったやつ。あ、フラフープの方か。知らなかった。昔流行ったんですか。俺もちょっとならできるよ。見抜きもまだ練習中なのに。やってみせてくださいよ。人体浮遊術。これでこの輪っかを使って。それはできないよ。フラフープじゃないのか。こんなもんかな。いや、しかしごちゃついてるな部屋が。話す。なるほど、芸能事務所。本当にここは芸能事務所なの？はい。7年前法律事務所を辞めてパパが始めたんです。所属しているタレントはまだ2人もいるんだ。小さな事務所ですけどね。タレントってもしかして君が？大魔術師の。なるほど、見抜き。すごいんですよ、見抜きってば。もうステージにも立ってきちんとお金ももらってるし、れっきとしたプロなんですから。はあ、今度ぜひステージを見に来てくださいね。そしてもう一人のタレントがピアニスト。ピアニストなの？それでピアノがあるの？でもピアノ弾けないって言ってたよ。ピアニストのなるほど龍一となっております。ピアニストってお父さんかよ。ピアノは弾けないって言ってたぞ、確か。問題ありません。世の中手品のできない手品師もたくさんいますからね。辛口だね、若いのに。君は娘さんなんだ、そのなるほど龍一の。そうですよ、パパね、7年前に弁護士を辞めてからは見抜きが食べさせてあげてるみたいな感じかな。紐って言うんでしたっけ、こういうの。ちょっと違うと思うよ。見抜きね、この事務所を任されてるんですよ。15歳にしても。15歳ね。なるほどさん、いくつだっけ。パパなら確か今年で33歳だったと思いますけど。なんか訳ありみたいだな。そう信じたい。なるほど龍一、なるほどさんが弁護士を辞めたのってやっぱり7年前のあの事件が？知ってるんですか、あの事件。あ、いや、詳しくは知らないけど。大騒ぎになったからね、あの事件は。そうみたいですね。見抜きも小さかったし、よく覚えてないけど。今度パパに聞いてみますね。あ、それでそのパパ、なるほどさんは？今朝電話がかかってきて呼び出されたんだけど。ああ、パパならここにはいませんよ。病院にいます。病院？入院してるんです。絶対安静だって。なんだって？とにかく、なるほどさんが入院している病院を教えてくれないか？行ってみるよ。この近くです。引田クリニックっていう。じゃあまたね。芸能界入りは今度考えておくよ。あ、待ってください。見抜きも行きます。すごいな、これ全部 DVD か。同日午前9時45分、引田クリニック。ここがなるほどさんが入院している病院か。ああ、このおじさんのいる病院か。
ん、ご面会かな？ん？あ、どうも、先生はここの？うん、院長の引田ですわ。おはようございます、先生。お、みぬきちゃん、今日もかわいいね。ん？あれ、本当にこの人、先生だったっけ？なんかこの人だったっけ先生。はてなはてな、年齢がはてなはてなか。おみぬきちゃん今日もかわいいね。ん？あのここパパの病室ですよね。ああ、朝の診察に行っとるよ。すぐ戻ってくるんじゃないかな。それよりみぬきちゃん、どこか悪くないのかな？ん？先生。あ、あれ？ピンピンしてるな。お医者さんが探してましたよ。あ、これはこれは、お父さんどうも。ん？ん？失礼しますぞ。ん？その、うんは何？それじゃ、みぬきちゃん。なんだったんだよ、あの先生は。おはよう。思ったより早かったね、驚きくん。なるほどさん。調べましょう。なるほどさんのベッドの上ずいぶん散らかってるな。またこんなに散らかして。ほんとパパは見抜きがいないと何にもできないんだから。見抜きちゃん片付け始めたぞ。参ったな、恥ずかしいところを見せちゃったね。このことは内緒にしておいてほしいな。何を今更気にしてるんだか。ビデオディスクのケースがうず高く積み上げられている。大江戸戦士殿様、殿様ヘイ。小江戸剣士姫様、伝道伝道士サマンサマン。あれ、これ聞いたことない。サマンサマン聞いたことない。子供向けのヒーローもので埋め尽くされている。そういうのが好きな子がいてね、どんどん送ってくれるんだ。へえ、親類のお子さんですか？まあそんなようなものかな。すごい量ですけど、金持ちの子なんですね。なるほどさん、子供に好かれるようには見えないけど、迷いちゃんじゃない？あー、パパまたグレープジュース持ち込んでる。お医者さんに止められてるからダメだって言ったじゃない。グレープジュース止められちゃうんだ。見抜き、ラベルをよく見てごらん。なんだ、深海の美味しい水って書いてある。よかった、ラベルを貼り替えてあるんだ。見抜きには内緒だよ。そこまでして飲みたいのか。あ、確かにシルエットが殿様んだ。テレビに映ってるのはヒーローものっぽいな。あー、これ見抜き知ってるよ。傍若無人何様んだ。あれ？また新しいの出てきた。ヒーローの鼻につく感じが小学生に大受けなんだよ。なるほどさん、こういうのが好きだったんですか。入院してるとこれぐらいしかすることがないんだ。どんどん見ないとたまる一方でね。はあ、買わなきゃいいのに。こういう時にまとめてみて、さっさとレポートを書かないと。レポート？何、人にはそれぞれ複雑な事情があるものだよ。そんなところかな。うん、じゃあ会話しましょう。入院のこと、一体何があったんですか？ああ、まさかこんなことになるとはね。ひき逃げってやつだよ。ひき逃げって、車にひかれたんですか？向こうも避けようとした、その努力は認めるけどね。ボンネットに跳ね上げられて10メートルほど飛ばされて、電柱にしたたか頭を打っちまったよ。
それで大丈夫なんですか？そんな目にあって。幸い足首の捻挫だけで済んだよ。頭は。噂以上にラッキーな人だな。見抜きのこと。なんかまだピンとこないんですよ。なるほど、3人娘がいたなんて。しかもこんな大きな子が。おいおい、見抜きはまだ子供だよ。もうパパいつも言ってるじゃない、見抜きもう子供じゃないって。見抜きにはかなわないな。なんか嘘っぽいんだよな。あ、驚きくん、この子はね、本人から聞きましたよ。大魔術師なんでしょ。ただの大魔術じゃない、この子は天才だよ。褒められちゃった。すぐにわかるさ、彼女の力が。その何かをほのめかす癖やめてもらえませんか。見抜きちゃんもなんかあるのか。驚きくんと一緒で。なるほど、芸能事務所。それで何の用ですか。なるほど、芸能事務所の人がこの俺に。そう尖らなくてもいいだろ。俺は来るつもりなんてなかった。でも今日は電話をもらってきてくれたんですよね。そりゃ仕方ないよ。頼む、事務所が大変なことになってるんだ。なんて死にそうな声で言われたんだから。確かに大変なことだと思わないかい？二人きりのタレントの片割れが活動不能になってるんだからね。そうだよパパ、今月のお家賃どうするの？それに給食費も。うん、困ったな。うちは共働きだからな。どっちかがこけるとみんなが路頭に迷うんだよ、見抜き。15歳の子供にする話じゃないでしょ。とにかくこのお兄ちゃんが助けてくれなかったら、また転校するしかないな。そんなのないよ。せっかく友達もできたのに。ひどいお兄ちゃん。お兄ちゃんになっちゃった。俺のせいかよ。とにかく驚きくん、うちで働かないか。君にぴったりの依頼だってちゃんと用意してある。依頼ですか。もう一度弁護できるのか、この俺が。わかりました、お話を聞きましょう。やった、釣れたよパパって目の前で言わない方がいいよ。ああ、釣れたね。釣れたね、みゆき。見抜き。嫌な言い方をする親子だな。依頼。それで依頼というのは？ああ、とにかく地図を見ながら話を聞いてくれ。昨夜のことだ。9時前に事務所を出て、夜9時だね。うん、当然。9時前。はあ、僕は蕎麦屋アルデンテに向かったんだ。その店でピアノを弾いているわけだけどね、もちろん。その時、僕を吹っ飛ばした車はそのまま角を曲がって夜の街を逃げていったんだ。恐ろしい話だろう。ああ、じゃあもう本当に、昨日の夜事故にあったんだ。で、朝電話かけてきたんだ。確かに恐ろしいですね。そんな目にあって涼しい顔をしているなるほどさんが。車はこっちの方角に逃げていった。はあ、ははあ、というわけでよろしく頼むよ。だから依頼だよ。僕と電柱を引き合わせた犯人を見つけてほしいんだ。いやいやいや、俺弁護士だし。ああ、犯人が見つかったらもちろん訴えるつもりだ。その時は法廷で追い詰めてくれていいから。いやいや、そっちは検事の仕事でしょう。悪いけど帰らせてもらいます。
まあまあ待ちなよ。軽いジョークだ、ジョーク。え？すいません。パパ、ジョークが大好きなんです。面白いかどうかはともかく。本物の依頼人はきっと今頃事務所に来ているはずだよ。事務所ってあの芸能事務所ですか？一応言っておくか。仕事がないのは確かだし。あ、それから、僕の事故の方もよろしく頼むよ。あの悲劇の現場は地図に書き込んでおいたからね。そこね。この公園の前だから行けばすぐにわかると思うよ。結局やらされるのか。地図。じゃあ移動か。